今回はタイトルにある通りマイライフでとんでもないバグを発見したから紹介するぜ。本当にそんなことが。とりあえずバグが発生するにあたりあったことを説明。まずはマイライフにアレンジチームを参入。今回参入させたのは当チャンネルでもおなじみの阪神。今後の企画で使用するためにアレンジチームとして登録したので、ネタバレになるので選手は隠しておくぜ。スタッフ陣はこんな感じ。マイライフでは監督が矢野じゃなくて、ブラックネムイが監督として登場するぜ。あとはマイライフでさっきのアレンジチームを参加させるだけ。これは台になってたけど修正しないってことは、これで正しいってことだよな。明らかに肩幅がおかしいんだよな。俺が出てきたぜー。お、アレンジチームの監督が本当に出てくるんだな。なぜか投手コーチは元のコーチだな。監督と選手だけが変わった状態になるのね。さああとはプロフィールを確認すると、ふわー、0歳、0歳の監督が誕生だ。どういうことだってばよ。どうして年齢が0歳なのかはわからないけど、とんでもないバグを発見してしまったぜ。これは大変なことやと思うよ。ペナントの時ももちろん0歳ではないしな。何がどうなれば0歳になるんですかね。このバグについて知ってる人はぜひコメントで教えてくれよな。よろしく頼むぜー。